どうも皆さん、一流リンクスラジオパーソナリティのリュウです。皆さん、ランク戦は楽しんでいらっしゃいますでしょうか。本日は視聴者の皆さんからリクエストをいただきました。ブルーアイズに強いカードをお教えいたします。本日なんですけれども、リンクスのランク戦、ブルーアイズ多すぎません？あまりにもブルーアイズしかいない環境となっておりますが、皆さんはどうお過ごしでしょうか。視聴者の方からですね、ブルーアイズメタリたいんですが、なんか強いカード教えてくださいという意見がすごい多かったので、今回ちょっとまとめてきました、いくつかで。私もね、請願が多すぎて、バスターブレイダーにね、手を染めているわけですが、何もですね、バスターブレイダーだけではないんですよ、ブルーアイズに強いカードは。なので今回はブルーアイズとかいう調子に乗ったドラゴン族をガンメタできるカードを入りすぐって、6種類、まあ、プラスちょっとネタ枠で3種類ほどご紹介していきたいと思いますんで、ブルーアイズくたばれと思っている方は必見です。ではやっていきましょう。まずはこちら、竜破壊の剣士バスターブレイダー、まあ、これは言わずと知れたね、最強のドラゴンメタなんで、これ誰でも知ってると思うんですけども、通称、ドラゴンに一族を惨殺されてしまった男。とりあえずですね、ブルーアイズが増えた時にはランク戦、異常に使えるんですよ、この人。これ出しといたら勝てるっていう環境メタって難しいんですけど、こいつ出しとけば勝てるっていう試合めっちゃあるんで、使える人はね、持ってる人は使ってください。で、実はね、最低の変更があって、破壊剣士融合っていうカードあるじゃないですか。あれで、このバスターブレイダー、竜破壊の剣士バスターブレイダーを出したい場合は、必ず、正規のバスターブレイダーを使用して、融合しないといけませんよっていう最低に変わったんですよ、最近。なんで、これ注意してください。融合順位生物とか、沼地のマシンとか使えないんですよね。あれは、破壊剣士融合は。融合とか、普通の融合とかだったらいけますけど、破壊剣士融合はちょっと、最低の都合上、バスターブレイダーを必ず使わないといけないっていうルールになってるんで、注意してください。実は最強カード、閃光を吸い込むマジックミラー。こちらなんですが、フィールド上にこいつが存在する限り、フィールド上および墓地で発動する光属性モンスターの効果が無効化されますと。どういうことかっていうと、太古の白石、効果発動できません。請願出せません。オルタナティブは一応手札から出てはきますけども、破壊効果は使えませんと。で、スピリットドラゴンも無理です。銀鱗の効果も使えませんということで、ガンメタできます、このカードぶち込んでおけば。注意点としてはですね、自分のモンスターにも影響が及ぶんですよ。なので自分のデッキが光属性でないことを確認して投入してください。これブルーアイズ、俺ランク戦で1回当たったんだけど、ブルーアイズデッキなのに閃光を吸い込むマジックミラー入れてる人いて、なんか自分の太鼓無効にしてるっていう、そういうことたまに起きるんで、これ注意してください。自分が光属性の効果を無効にされても困んないデッキであれば入れていいです。ブルーアイズ側はね、なんとかこちらのカードをサンダーブレイクで、破壊していきたいといったところ。さあ、お次は DD クロー。ブルーアイズのデッキって太鼓の白石を調和の宝札で墓地に送って、で展開してくるっていうパターンすごく多いじゃないですか。なので、この DD クローっていうモンスターを、ぶん投げてあげれば、太古の白石を墓地から除外できるんで、ブルーアイズが出てこないということが起きるんですよね。なので、展開を止めれます。はい。非常に優秀です。大体、リンクスにおけるブルーアイズの基本展開手段は、太古の白石なんですよ。基本的には。まあ、インシェルルール入ってるパターンもありますけども、大体太古の白石なんで、これを止めてあげるってことですね。ちなみにですね、OCG では、ブルーアイズの展開方法といえば、まあ、例えばトレードインとか、竜の霊廟とかを使って、墓地送ってからの復活の福音とか、墓地蘇生コンボっていうのがすごい有名なんですけども、なんかね、リンクスだとそこまで行ってないんで、まだ太鼓なんですよ。なんで太鼓止めてあげればいいと。将来的にね、デュエルリンクスも墓地蘇生ギミック、出てくると思うんですけども、まあ、今でも銀竜の誤報ありますけどね。なんですけども、この、墓地蘇生ももちろん DD クローで、蘇生対象を除外してあげれば、無効にできるっていう、まあ、点が非常に優秀なんで、なので、DD クローは、ある人は、メタリたいんだったら言ってほしい。実は、こいつが一番性がメタれるってご存知ですか？アーリー・オブ・ジャスティス、サイクルリーダー。
こいつね、DD クローの上位互換なんですよ。実は。効果読んでみてください。このカードを手札から捨てて、相手の墓地の光属性モンスターを2体まで選択しゲームから除外する。この効果は、相手ターンでも発動できる。つまり、2枚除外できるクローなんですよ。めっちゃ強いですよね。光属性限定なんですけど、ことブルーアイズ相手に関しては、めちゃくちゃ強いです。このモンスター。太古の白石とブルーアイズ、まあ、もしくはまあオルタナティブ根こそぎ除外するとかできるんで、これね、クロー持ってなくてもこいつレアリティ低いから持ってる人もしかしたらいるかもしれない。こいつはね、あったら入れとくとすごい活躍してくれますよ。 DD クローよりも全然強いから。アーリーオブジャスティス DD チェッカー、この人ね、最近僕も知ったんですけど、めちゃくちゃ強いですね。効果めっちゃ強いんですよ。このカードがフィールド上に表側表示で存在する限り、お互いに光属性モンスターを特殊召喚できないっていうね。やばすぎ。なんかクリスティアとか、あっち系の制圧効果持ってるんですよね。ブルーアイズって特殊召喚するモンスターほとんどが、光属性モンスターなんですよ。例えば、太古の白石から出てくるブルーアイズがそうでしょ。で、オルタナティブも光属性。で、スピリットドラゴンも光属性。で、銀竜も光属性と。一応、ドラッグオンバーミニオンとかは、炎属性だったりするんですけれども、基本的に、ドラッグオンバーミニオンを出すってことは、ブルーアイズを出さないといけないので、ブルーアイズをそもそも出せないんだから、出せないんですよ。ドラッグオンバーミニオンは。めちゃくちゃ強いね。これは。これしかも、闇属性、機械属なんですよ。最近結構ね、デスペラードデッキとかに入ってて、青眼デッキ使ってる時にこれ出てきてマジで何もできなくて負けた記憶ある。そんぐらい強い。注意点としてなんですが、ブルーアイズデッキってトラップカードがめちゃくちゃ多いんですよ。なのでトラップカードから、こいつを守る手段、例えばインガ切断とかサンダーブレイクとか、ああいう系のカードが入ってるブルーアイズデッキってDD チェッカーを処すことができるんで、それだけちょっと守ってあげないといけないなっていうのがあるんですよ。まあ例えば禁じられた清掃とか、あっち系のカード入れといて、そのトラップカードからこいつを守ってあげれば、死守してあげれば、大体ブルーアイズは何もできずに死んでいきます。さあ一応ガチ枠最後、王家の眠る谷ネクロバレー、こちらなんですが、直接展開を妨害できるわけではないんですけれども、発動されると非常に困るカードになっております。まずですね、太古の白石を除外してブルーアイズとかオルタナを回収するっていう効果がそもそも使えませんよ。で、銀竜の、蘇生効果も無効化されますと。で、ドラッグオンバーミリオンで墓地のチューナーとか除外できないんで、手札からカードを除外するしかないとかいうことになったりとかしますよね。ただし注意点としては、太古の白石の特殊召喚効果、要は墓地に送られて、デッキからブルーアイズ出してくるっていう効果は止めれないんですよ。あれ特にね、ネクロバレーってちょっと最低が難しくて、墓地のカードを移動するカードの効果を無効にすることが基本的な動きなので、墓地に送られたらなんかするみたいな、効果は特に止めないんですよ。だからちょっとそこだけ注意。あとね、ネクロバレー張ったら勝てるかって言われるとそういうわけでもなくて、ブルーアイズデッキって白き霊竜とかがいますし、あとサンダーブレイクも一応入ってる人は入ってると思うんで、なので一応ネクロバレーの回答あるよっていうことも、まあ念頭に置いておかないといけない部分ではありますね。さあここからは、ネタ枠、若干ねネタ枠なんですけど、アーリーオブジャスティスディサイシブアームズ、圧倒的ネタ枠なんですけど、バーンワンキルが狙えます。ちょっと効果若干ふざけてますけども、相手のフィールド上に光属性モンスターが存在する場合、3つの中から、1個選んで発動できますよ。で、一番、下の3つ目の方がちょっと面白いんですよね。自分の手札を全部墓地に送ることによって、相手の手札を確認して、全部光属性モンスターを、墓地に送ります、捨てさせます。で、その後この効果で墓地へ送ったモンスターの攻撃力の合計分のダメージを相手ライフに与えるというので、ブルーアイズとかオルタナティブとかがいた場合、2枚ぐらい捨てさせると6000バーンとかできるんですよ。なのでほぼ出ないけどね、出しにくいから、これチューナープラスチューナー以外のモンスター2体っていうね、めちゃくちゃ難しい出し方なんですけども、ネタ枠としては結構面白いカードかなと思っております。さあネタ枠最後、
シャイニングアブソーブ。これね、ふざけてるんですけど、めっちゃ強いんですよ。相手フィールド上に表側表示で存在する光属性モンスター1体を選択して、自分のフィールドのモンスターが、その、相手のモンスターの打点分全部アップするっていう、クソ脳筋カード。まあ、要は、ブルーアイズがいたりとか、スピリットドラゴンがいたりとかした場合、そいつの打点分全部の、あの、自分のモンスターの攻撃力が上がるんで、戦闘する場合なんか5000とか6000とかになる可能性あるんですよね、自分のモンスターが。これね、一回なんかどっかの負け試合で使った記憶ありますけども、このシャイニングアブソーブ、なんかちょっとイライラした時とかに入れとくと、ワンチャンブルーアイズ相手に活躍できるかもしんないんで、まあ、ちょっとよかったらね、入れてみて使ってみていただければなというふうに思っております。はい、今回の動画は以上でございます。あまりにもブルーアイズ多すぎましてね、まあ、また一強環境みたいになったら嫌なんですが、こういうメタカードが、もうデュエルリンクスたくさんありますんで、ぜひ皆さんもね、ブルーアイズにイラついている方はバチコリ入れてお見舞いしてあげてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。